こんばんは、中村健太です。今夜も仕事場、ちょっと遅くなってしまいましたけれども始まりました。今晩はですね、暮らし方冒険家の伊藤紗友子さんがゲストです。紗友子ちゃんはですね、本当に、いろんなことをしている人で、なんか本当に暮らしを自分で実践して、いろいろ試しながら本当に新しい、生き方、働き方、暮らし方みたいなものを本当に冒険するように、作っているような方だと思います。で、今日はですね、そんな、伊藤紗友子さんの10、これまで、影響を受けてきたこと、何度も読んだ本ですとか、心に残る旅とか、あとは、転機となった仕事とか、そういったものとかですね、ことを10個、お話しいただきながら、一緒に話をしていきたいと思います。はい、というわけで、じゃあ、紗友子さん呼びましょうか。あ、紗友子さん。よいしょ。よいしょ。はい、こんばんは。こんばんは。どうも。どうもどうも。ありがとうございます。いやいや、こちらこそ前回はドタキャンになってしまって申し訳なかったです。いろいろ大変だったので、全く仕方ないなと思うし、信岡くんとか友達につけてもらって、うん、本当にみんなありがとう。はい。改めてこうやってまたご一緒できてとっても嬉しいです。はい。はい、で、今はどちらですか？今は、話せば長くなりますが、愛知県岡崎市の、仮住まいのマンションです。あ、そっか、確かに。岡崎っていうと、僕も、岡ビズってね、この前ゲストの、秋元くんっていうのも岡崎だし、森光もね、の皆さんも岡崎に。そうそう、森道の皆さんのところまでもう歩いて数分のところに今住んでます。なるほど。なんか岡崎なんだっけな、結構ね今盛り上がってますね。そう、なんかね、岡崎市は今再開発をしていて、私たちがこう再開発って言葉に対してアレルギー持ちがちなんだけど、なんか割とこうオルタナティブな持続可能な、インフラを作るために今結構ガツンとお金を投下してるみたいな印象かな。なるほどね、うん、じゃあ本当に街が変わり始めて。そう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 。あ、森道 T シャツ持ってくればよかった。4階に行って白い森道 T シャツを持ってきてもらっていいですか、ちょっと。岡崎なら着よう。ちょっとね、本当は森道の時ね、イベントに間に合うということだったんですけど、ひょっこり最近やってきて、なんか多分手違いがあったと思うんですけど。森道 T シャツ。それが森道市場ですよね。ちょっと、なんか飲み物とか飲んでます今。あ、大丈夫。飲んでます、飲んでます。じゃあ、ちょっとせっかくなんで、乾杯しつつ。乾杯。やりましょう。はい。お願いします。お疲れ様、乾杯。はい、乾杯。よろしくお願いします。すごい2個目になってる。ちょっとですね、なんか 今どういう状況かというと、3カメ状態だったのが、壊れてしまって2カメになったんだけど、なんか違う過去で出会ったけど1人だったらなんかこういう遊びもできるんじゃないかと思って、ちょっと今そんな自分が大好きな人みたいですよ。なるほどなるほど。はい、自分は大好きなんですけど、今日から始めた試みなんで。なるほど。それ超いい。その背景すごい。ただの、ね、白い壁なんだけど、これ、1個の画面でやってるので、なんかちょっと雰囲気がある。ムーディー、ムーディー。でも、紗友子ちゃんちもね、仮住まいなのか分かんないけど、とっても綺麗ですね。素敵。めっちゃ仮住まいで、見て、これ、ちょっと椅子がずれると段ボールだから。あでもね、なんか絵が飾ってあって素敵ですね。そう、そうです。これはニューヨークに住んでる友達の絵を飾っております。なんか
最近、まあ、今日の話とか今週とか、うん、どんな感じでした？うん、最近、うん、今日とか、うん、まあ、この前はね、週末は夏至でしたけども、うんうん、1週間とか、なんか最近の出来事は教えてください。最近の私は、今家を作ってて、うん、あの暮らし方冒険家3つ目の家を作っていてですね、これめっちゃ揉まれてるっていう3つ目の家、今ちょっとあのちょっと話してて T シャツ着、うん、熊本、一番最初2011年に熊本行った時に、あの町屋、古民家、築100年の町屋をセルフリノベーションして、はい、で2014年に札幌国際芸術祭で坂本龍一さんに、君たちの暮らしはアートだと言われ、まあ、暮らし方冒険家が引っ越して、まあ、どんな暮らしをや人脈を構築していくのかっていうことがアートだって言われて、あのその時も、自分たちのリノベ、セルフリノベと外装がっつり工務店と断熱であるっていうのをやって、で今愛知県岡崎市に来て、まあ、あのいいストックがなかったんだよね、住みたいエリアに、うん、でまあまあいい、そうそう、あのじゃあ新築作ってみるかみたいな感じで、あの軽い気持ちで作り始めたらすっげえ大変っていうのが今、うん、新築、まあちょっとその話もね最後に、うん、そうそうそうという感じなんで、ちょっとじゃあ後で聞いていきたいと思いますけど、まあ、はい、僕も着替えました。森道の人だ。私森道らしいもの何もない。背中がね、背中がバックプリントが森道なんだよね、それすごい言うかな、あ、こっちの方が引いて、うん、はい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 、これが愛知県岡崎市が誇る森道市場ですね。あの僕もまだ実は行ったことないっていうか、マジか、イベントにはあのオンラインで参加させていただいたんですけど、うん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 、現地には行ってないんで、ちょっと来年この T シャツを着て参戦したいと思います。最後からはどうですか、行ったことある？ある、あのね、2年くらい前1回あの映画の上映させてもらって、うん、あ、銃に漏らしちゃったけど映画作ってて、そうそう、映画の上映させてもらって、その映画の出演者を全員森道で出展するっていうのをやってから、うん、まあ、なんかトークをしたりとか、あのいろんな便利な人として何個かステージを、うん、あとあれだね、あのアーティスト楽屋みたいな感じになってて、私の部屋が坂本美雨さんの子供を預かったりとかするような、あの託児スペースみたいになってるの。じゃあみんな来るからそう、だからみんな来るから、あの誰かしら、まあ、主にうちの妹だけどが、子供たちを、出展者の子供たちとか全員束ねて、保護者としてずっと付き添ってくれるっていう、あののをやってて楽しそう。なんかじゃあ、うん、ね、森道でも一緒に なったら嬉しい、ねね、よろしくお願いします。お願いします。はい、はい、ね、あのまあそろそろ最後10の話をしていきたいと思いますけど、早速じゃあ今日はですね、テキストで、ね、中の、はい、紹介していきたいと思います。はい、まずは、これさ、後からさ、あれにすればよかった、これにすればよかったとかいっぱい出てきて面白かった。あの、ですね、今日、まあ、時間通りに中の話をしなくても、うん、まずいいと思って、うんうん、脱線しても全然いいと思ってるんで、オッケー、気楽に楽しく話ができればと思います。もし、うん、話が全部最後までいけなかったら、うん、なんかぜひ、まあ、ちょっとお手数をおかけして申し訳ないんですけども、ツイッターとかね、うんうんうん、残りの3つはこれでしたとかって、あの教えてもらえると嬉しいです。 OK、 OK、はい、じゃあまず最初の一つ目はこちら、はい、じゃじゃん、ピンクのランドセル。これピンクのランドセルってどういうことですか？いや、私今36歳だから、まあ約30年前に私、あのカラーランドセルの走りですよ。36歳も思いますね。若いね。見た目が若い。本当、うん、あの、そうそうそう、36なんですけど。話が出せる。でもこれ、働き始めたのが早いから、周りの人が年上で、私もついついもう40過ぎてるつもりでいつもいるんだけど、
そう、30年前にピンクのランドセルを選んで浮いてたんですよ。まあ、ランドセルって僕の時代は、僕41歳ですけど、うん、基本的には女の子は赤で、うん、男の子は黒っていうのが基本的にはそうだった。いや、でも私の時代だってそうでしたよ。そっか。で、なんか北海道ってちょっぴり進んでるっていうか、その新しいもの取り入れの早めだから、札幌にはもう一人男の子が同じクラスで違うランドセル、エメラルドグリーンのランドセルの子がいたんだけど、まあ、私4年生の時に神奈川に転校していて、まあ見事に浮いてね、うん、だからおー浮いてるぞっていう、だから私今もずっと浮いたまま生きてると思ってるんだけどあのなんかこう周りから浮いてることに慣れてるっていうのは結構その時からの状態で、あとその今こう見てるとカラーランドセルって普通になってるじゃない。そうね、今はね。だからなんかいくらあの今変なことをしてたとしても、自分がだって可愛いと思ったんだもん、いいと思ったんだもんみたいなことはあの普通にやっていればいつかは普通の風景になるんだっていうあの成功体験がある。なるほどね。うん、そっかそっか。もう、まあ、最初はまだ誰もやってなかったことも、うん、なんか自分が始めてしまえば、うん、なんか、まあ、最初はちょっとえっていうリアクションをする人もいるかもしれないけどだんだん自分がすると浸透していくような中に。そうそう、だからその浮いてることでもいつかは必ず浸透するっていう、なんかそういうあの感覚があるの。うん、だからそうそう、だからそうね。そういうのってはあのなんかなんて言うんだろうね、あのなかなかそういう経験がもしないとさ、うん、やっぱり最初は躊躇しちゃうじゃない。うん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 、早い時にねそういう人と違うことをしても、うん、まあ問題ないっていう、なんかこう、うん、なんて言うんだろうね、こう山登りしてる時に、うん、足元を確認して、あ、ここまで行けるここまで行けるっていうのを確認していくと、どんどん行動範囲広がっていくじゃない。うんうん、そういう意味で言うとやっぱりちっちゃい時から踏み出してたんだね。そう、だからあの、まあ、やりすぎだったというか誰あの思うけど、けどまあなんかそのうちも大した問題じゃないことになるっていうのはすごい思ってるから、うん、今でも何か新しいことを早すぎるタイミングでいろんなことを始めるから、あいつ何やってんだみたいなことになるんだけど、毎回まあもう何年かしたら普通になるっしょみたいなあ のはすごい思ってる。うん、なるほどね。うん、そこに臆することもないと。うん、そういうの強いよね。僕もね、あのそういう意味で言うと親が転勤族だったので、うんうん、2年おきにこう引っ越しを繰り返す、うん、してたんですけど、そういう意味で言うとやっぱりあの転校生に慣れてしまったので、初対面では物おじしないみたいな、うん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 、慣れて、うん、あとさ、あれじゃない、なんかどうせ最初だけだろみたいなあの感じもない。うん、なんかチヤホヤしてくれんのどうせ最初だけだろみたいのない？チヤホヤに対する免疫があるね。あるよね。だからどうせこういう下心だろじゃないけど、なんかどうせ飽きるだろみたいな、なんか自分は自分で勝手にやってようみたいなのも割と転校の体験からある気がする。なるほどね、確かに、うん、なんか人の評価やあの自分の方にアテンションがあるかないかっていうのは、あの私がどうであれ相手の都合で変わっていくみたいなのはすごいあるかな。うん、うん、じゃあ次行きましょう。はい、次はこちら。あ、間違えた、すいませんね。自分とじゃん、写真定期っていうのは、これはあのキャノンなんですか？そうそう、キャノンがやってる写真家の登竜門と呼ばれている、まあ、蜷川実花さんとかヒロミックスとか、まあ、一世を風靡した女性のフォトグラファーとかも撮ったやつで、うん、まあ、当時とても権威がある賞、まあ、今もだけどね、だったんだけど、まあ、そこにあのアラーキーが選んでくれて、私が
20歳くらいの時に入賞したっていうのがあって、優秀賞とかではないんだけど入賞して、なんかその時に私すごい昔から手に職が欲しいと思ってたから、あ、なんか最短ルート来たって思って、なんかまあそこから走り始めたみたいのがあります。だから結構本当に何でも良かったんだよね。手に早く働き出したかったし、早く自立したかったしみたいなのがあって。早く自立したかったんだ。そう、そうなんだよ。で、で最近すっごい考えてたんだけど、なんかうちの母がなんかそんなにだらしない人と結婚できる人はいないっていうのが結構口癖だったの。え、どういうこと？だからその生活態度が私すごいだらしないんですよ。あ、自分の娘のことを言って、あんたみたいな人と、そう、結婚できる人はいないと。いないぞと。なるほど。うん、なんかその脱ぎ散らかしとか、でも今もそうなんだけど、なんか新しいこと思いついちゃったりとか、あっって思った瞬間に、なんか今やってたこと全部手離して、いきなり原稿書き始めるとか、いきなり写真撮り始めるとか、まあ今も何にも変わんないんだけど、まあそれを見た母は心配して、常々そういうセリフを言ってたから、私は、結婚できないから早く転職つけなきゃってずっと思ってたの。そういう経緯なんだろうね。うん、だから結構何でもよくって、なんか今でもアカウントがサイコカメラとかだから、カメラなんですかって言われるんだけど、うん、だからそこで たまたま高校生の時にすごい仲良かった友達が死んで、なんかあ、人ってある日突然いなくなるから、なんか記録しとかなきゃみたいな衝動に駆られて撮りためてた写真なんだけど、だからそれはなんかある意味そのガーリーフォト時代のなんかライブ感のある写真みたいな感じだったんだけど、まあその時のわーって詰め込んだ熱量がこうポンと評価されて、まあ荒木さんの気まぐれだと思うけど、なんかそれでこうパッと、あ、じゃあ私こっちだみたいな感じで、ある意味この広告とか写真とかものづくりみたいな方向にバンって進んだ経緯だったりします。まあ、本当にじゃあある種最初の一歩目ってある種なんだろうね、こう自分の中からっていうよりは周りのきっかけとかね、そういうこともあるだろうし、うん、よかったね。じゃあいいきっかけになった。そう、だからすごいいい勘違いをして、走り出した感じがある。勘違いなの？いや、勘違いじゃない。だってさ、その優秀賞とか取ったとかだったらあれだけど、佳作って20人くらい取れるからさ、うん、でももっといっぱいいるわけでしょ。でもたくさんの賞、何千通だよ。何千通とか何万通だったと思うよ。そう、中にはさ、まあ、ずっとね長年応募するけど、うん、取らないっていう人もいらっしゃるでしょうし、うん、でもなんかその後何回出しても通らないしさ、やっぱあの時のバンっていう熱量がパンって引っかかったっていう、なんか本当そういうなんかライブ感とたまたまみたいなところから、うん、感じ。あ、だから宇田川ウッディ君いるじゃん、バウムのね。そう、バウムのウッディは私がその受賞した時の名前を知ってたんだって。ほう。初めて会った時に、あ、写真集積撮ったことありますよねって言われた。すごいね。すごい見てる。そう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 、そういうのをやって。なるほどね、そういうきっかけがあって。そう、きっかけがあって。ちなみに、うん、今はもうカメラって、ま、写真を撮るっていうのは、もちろん日常的にするってことはあるんでしょうけど、うん、仕事としてはどうなの？今はもう取材と撮影を自分で両方やってるとかが多くて、だからカメラマンとして、カメラ撮影という業務だけで出動することはないけど、取材と撮影とかこうブランディングと撮影とか、本の編集と撮影とか、うん、おまけとしてついてくる感じ。なるほどね。まあ、今でもだからその、うん、まあ、経験とか技術は使ってはいるけど、それだけじゃまあもちろんない。うん、それが20歳。それが20歳。なるほどね。20歳の時に、うん、写真コンテストで入賞したと、うん、次がですね、じゃじゃん、100万人のキャンドルナイト。
そうそう。で、ここから、いや、特に何の人脈もない私がどうやってなんか広告業界みたいなことに関わったりとか今面白いことに関わってるかっていうと、たまたまこの頃新聞でうちの母親がなんかあなたが言ってたようなことをやってるっていう人が新聞に載ってるわよって言ってペッて見せられた新聞が NPO を始めようっていう大きいタイトルで、まあ、あのこの次に入れたけど前北美也子さんっていうあの元電通のクリエイティブディレクターコピーライターの人が乗ってて、あの、なんだっけな、環境のための広告、貧困のための広告を作るっていう、まあ、当時 NPO でも法人格があったわけでもないけど、まあ、NGO を始めましたみたいなインタビューに答えていて、で私もそういうなんか海外、高校生の時アメリカに1年住んでたから、その貧困のための広告とかそういうのが作りたいなみたいなのをずっと言っていたから、うん、それで連絡取ってみたんですよ、うんうんうん、で前北さんって結構あのみんな知ってるけど、知ってる人は知ってるけど、連絡しても連絡が返ってこないことで有名なんだけど、有名なんだ、めちゃくちゃ有名、連絡なかなか取れない、返事が返ってこない、けどその時なぜか1週間後くらいに普通に返信が来て、あの、うん、こういうミーティングをするからよかったら来てくださいって言われて、うん、あの19歳だったか20歳だったかは私がこう電通の会議室に行くみたいな。なんでその呼ばれたと思う、今振り返ってみて。その時ね、あのね、私あの広告留学から帰ってきて大学入るにも何にも半年以上空いてるっていう期間で、私本当受験勉強が向いてなかったから暇すぎてあのウェブを作ってたの、ジオシティーズ で、うんうんうん、でその時にもう毎日撮ってた写真とそのキャプションを毎日毎日更新するっていう趣味があって、うん、それをあの前北さんにあの添付して送ったの。ああ、単にメール、まあ、そう添付したんだね、そういう URL をペタって貼ってこういうのやってるとか、こういうこと考えてこういうことしてるとかで、まあつまらないかもしれないけどって言って写真を撮ったりしてますっていうのを送ったの。そしたらあなたすごい写真もいいけどコピーもいいわねって言われて、私初めてそこで自分が書いてたこう文章がコピーっていう風に呼ばれるんだっていうことを知ったんだけど、それでなんかちょっと手伝ってみたいな感じになって、100万人のキャンドルナイトっていうのがあるから、あの最高ちょっと行ってねって、あの写真撮ってきてとか、あとワールドピースナウっていう、あれイラク戦争が始まる時のあのデモのあのあれどこだったっけな、クライアントが、まあ、とにかく NPO が戦争反対 の一面広告を出した時のクリエイティブ前北さんで、みんな塗り絵して持ってきてねっていうやつだったんだけど、そのデモのみんながそのプラカード掲げてる写真撮ってきてとか、なんかそういう感じで、まあ足しり的な感じで写真が前北さんが関わってることのアウトプットみたいなのが出るたびに記録写真をあちこちに撮りに行くっていうのを始めたっていうのが2003年かな。伊藤冴子確か19歳か、写真撮影期も19歳か、うん、エリートだねだからすごい、あのなんだろう、人脈もないです、つてもないです、サイコさんみたいにはなりませんってさ、こうちょっとだけ表に出るようになった時にいろんな人に言われるけど、いや私新聞記事で見つけた人にアポ取ってるとこから始めてるし、でなんならこう前北さんの作業場 あのトイレ掃除と掃除機かけと茶碗洗いずっとしてたから、なんかすごい便利な人としてずっとサイコ来てくんないのみたいな状態の場所を確保するみたいなとこから始めてるから、だから大切だよね、なんていうか、その大体あのまあみんな若い時っていうのは少なくとも何者でもない人が多いんだけど、うんうん、そういう時になんかこう何かきっかけをつかむには、うん、やっぱり自分から
何でもやるというか潜り込むというか、うん、そういうのってすごい大切だよね、うん、だからキャンドルナイトってその当時今だったらタクラムにいる渡辺くんとかさ、まあ、もっとタクラムにいた岩井くんはユーポップのところとかでも働いてたけど、あとタマリくんとか、みんなで合宿しながらウェブを作ってて、今だったらなんで自分たちでそんなシステム作ってるんだろうみたいなこととかも当時本当に真剣に実装しないと何もないような時代にみんなで作ってた合宿所のこたつで終わった瞬間にそのまま力尽きたら寝るみたいな生活とかをしてて、だからまあウェブができるまでとか、まあ、横で前北さんがコピー書いてたりとかみたいなのは、まあ、本当その時にめちゃくちゃ学んだ。あるよね、そのなんて言うんだろう、そのあの時みんななんか集まってた、で今ではある種みんな出世したというか成長というかまあ当時はまだ若者だったしけど、あのメンバー集まってたよねっていうなんか時間と場所があるよね、うんうんうん、なんか確かにそういう環境とか、うん、なんて言うんだろうな、ものにいわゆる広告業界とかねの方からも興味を持つっていう人たちやっぱ多かったような時代だったと思うし、うん、今はもしかしたら環境を考えたらもっと当時に比べたら当たり前、そう当たり前そうしてるけど、まあ当時は新しかった。なんか池田正明さんとかもね、なんか近いところにいらっしゃったのかもしれない、うん、だからなんとなくみんな集まってたような気がする、あの辺に。だからなんとなくその広告のすごく力をそれなりにつけてきた人たちが、その環境とかソーシャルグッドなことにふわっとこう入ってきた、そので本当に実験的なことがいろいろできる聡明期に居合わせたっていうのはすごい面白かったし、何でもさせてもらえたし、それはすごい面白かった。なんかだからまあこれは多分どんな時代もなんかこういう場所ってあるような気がしてて、うん、ここってどうやって嗅ぎつけるんだろうね。なんだろうね、若い人がさ、いやなんかこうこれをもし見てる方がねいらっしゃる、うんうん、いいな、サイコさんみたいになりたいなって思った時に、うん、まあ、それがじゃあどこにか潜り込めばいいかってのはちょっと分かんないとしても、うん、どう嗅ぎつけるのかみたいなのってのはなんか考え、いやでもなんかさ、そのやっぱり自分が面白いやってみたいなとか興味あるなって思ってることはさ、いや今なんて SNS あるからめっちゃアクセスしやすいと思ってて、いやそもそも当時新聞に個人のメールアドレスが書いてあったってことが事故だと思ってるんだけどおかしいじゃん。知ったのか。そうだからなんかでもどこでも今って連絡取れて、そのリアルタイムでその近づきたい人がやってることとか興味ある人がやってることって割と更新してキャッチアップできるじゃない、うん、だからなんかそのアンテナを張ってるってことだと思うし、あとはやっぱしたたかに相手にとって役立つことってなんだろうっていうのを考えるしかないっていうかさ、うん、私にとっては前北さんとかそのクリエイティブチームにとってはマジ掃除とかなんか本当にどうでもいいっていうか時間をかけるようなことではないんだ、この人たちがやる必要はないんだっていうのはすごい思って、私はこの会話を聞いてたいけど特に何ができるわけでもない、で普通の人だったらここで邪魔だから私は帰ろうって思うんだと思うんだけど、私この中で何か役に立つことを見つけられたらここにいても邪魔がられないぞって思ってて、でだからなんかそういうことのような気がする、うんうんうん、でなんか私なんかいさせてくれててずっと思ってたけど、私もなんか自分で後で話す坂本ソーシャルプロジェクトとか始めた時に本当に家で家事手伝ってくれる子がボランティアに来てくれた時にすげーって感動したわけ。それ先に言っちゃう？じゃあそうそう後にして、うんうん、だからなんかそういう自分なん
価ができることっていうのを過小評価しがちだけど、もうすごいことができる人たちは普通のことをしないっていうことを逆手に取って近づくっていうのはすごいいいことだなと思ってる。確かにね、まず、うん、そうね、なんか何でもいいからとにかく潜り込むというか近づくっていうのは大切だよね。うん、だからなんかその場に足りてないことを把握しようとするっていうのは重要な気がする。確かに、なんかやっぱりあの、まあ、僕求人サイトやっているけれども、うん、本当に、まあ、ある種今みたいなような機会っていうのは、うん、求人もされてなくて、うん、まず潜り込み、うん、まず身近にこういつもいて、うん、なんか人が足りねえなって言った時に真っ先に声にかかるようにしておくっていうのもやっぱ結構大切なやり方なのかなと思う。うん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 、すごい思う。だからなんかその何ずっといてもうざくないやつになるみたいなのは処世術としてあるよね。確かにね、愛されるというかね。そこいついるとなんかいいなみたいな、なんか空気清浄機でもいいんだよ自分が。何でもいいけどそこにいて、あのマイナスよりもプラスを発する人になるっていうのを心分けると結構なんかどこでも居場所が作れるっていうか、うんうん、なんか仕事の始まりって僕はあの2つあると思ってて、うん、自分ごとか贈り物だと思ってて、まあ自分ごと、うん、僕自分ごとからスタートしたタイプだと思っててね、多くのパートの仕方としては、贈り物、なんか相手が望んでいることのそのまま返すんじゃなくて、もっとこう、もっとこういうことも必要なんじゃないかってこう想像を巡らしてお返しすると、また絶対声かかるじゃない。うん、なんかそういう、まず最初の一歩目っていうのは難しいけど、入り込んじゃったらね、それを繰り返してると、本当仕事ってやってくるよね。だから相手の想像を少し上をやり続けるみたいなのはあると思ってて、だからただいるインターン、まあ当時インターンって言葉もそんなあれだったけど、ただいるインターンでこの子に何の仕事振ろうって、あのどっちかというとそういう人を受け入れる立場になると頭を使いがちなんだけど、勝手になんかちょこまか掃除したりなんかしたりなんかしてるみたいなさ、やっぱそういう人ってすごい居場所があるなと思う。あるね。うん、だからそういうことじゃないかな。だから自分なんてって思わずに、ここに足りてないもので自分でできることは何かみたいなのを意識するのは超大事な気がする。うんうんうん、なるほどね。次いっちゃおうかな。はい。次はあのこれでいい、これでいいのかな、これでいいですか、これ。あ、はいはい。これは2011年に熊本に引っ越した時、これ私なんか地方移住っていうキーワード入れればよかったなと思ったんだけど、まあここに集約しちゃったんだけど、まあ東京で広告の仕事をしていた私が、あのあなんか東京に一極集中してるといろいろ不都合があるんだなって311の時に思って、パーンと熊本に飛んでったんだけど、まあその時にあの築100年の20年くらい空き家だったお家を、まあ、たまたま貸してもらえることになって、そうだよね、めっちゃゴミ屋敷みたいだったところを片付けまくりながらリノベしながらみたいな感じで暮らしてる時に、なんかこうほら真っ黒クロスケってトトロに出てくるあの丸いじゃん、すすが古い家にそうそうそう、ザザザザザってなるやつだけど、あの熊本の家にいた真っ黒クロスケは大きな四角の面でドスって動くような、それくらいのもうなんていうのかな、土壁、あの壁の間の天井の間の土とかいろんなものが積もって、もうほこりも積もって、もうそんくらい積もった家だったから、なんか掃除しようと思うとザザザってそれが降ってくるとか、まあそういう、だから夕方になると顔が真っ黒でマスクしてたとこだけ真っ白とか、なんかそういう生活を1ヶ月してて、なんかその時に、いやーなんかこれ家の中にいるのにすげー冒険だなって思ったっていうエピソードがあって、そこからなんか例えば私ずっと広告とか写真とかある意味虚業と言われるあの
実業と反対だよね、実体のないものをずっと作ってきたんだけど、なんかそうじゃなくて、その実業というか地に足ついたというか、私自身が手を下している何かが欲しいなっていうのをずっと思ってたから、なんとなくライフスタイルとか暮らしみたいなキーワードがあったけど、そこにコンサルとかプロデュースとかなんかコーディネーションとかそうじゃないんだよみたいなのを思ってた時に、あ、冒険ってきて、それで冒険家っていうのができたっていう。で、それまでは本当にまあ今もだけど、本当何をしてる人か分かんなくて、常々その時未来にこういう風になったら面白いとかっていうことをわーって走ってて、ダーって実装してさーって去っていくみたいなことをずっとやってたから、この私のやってる、だから職能も分かんないよね。カメラマンはそのスタジオマンとかアシスタントもしてるから一応広告写真撮ったりもできるんだけど、それ以外のじゃあウェブディレクションをしている私とかコピーを書いてる私とかいろんなものがすごいもうずっとぐちゃぐちゃにあったから、なんかその中で、そうそう、あ、なんか暮らし方冒険家っていう全てを包括してて、何かを言い表してるけどなんだかわかんないみたいな、なんかそのネーミングが出てきた時に、まあとってもいろんなことが意味があるっていうかさ、なんかそんな感じがしたっていうのはあるね。まあなんというか、なんていうんだろうね、まあ今なんか潰しも効きそうだよね。潰しも効きそう。暮らしってある意味では全てじゃない。そう、うん、だからそのある意味全てだけど、暮らしって本当に分業制じゃない。家を作るってなったら建築家だし、そうだね、あとまあ工務店とか大工さんとかだし、まあ設計系、あと食べるって言ったら料理家、農家、でインターネットってなったらコンテンツを作る方の話ではなく、まあ、最近はそっちになってきたけど、そのプログラマーとかコーダーとみたいなことになっていくし、だから本当にすごい分業制で横断して誰もやってないことだったから、まあ そんな感じがいいなっていう、いろんな山があって、食べ物山とか住宅山とかいろいろあって、まあ、それを全部登っては降りるみたいな、なんかまあそういうイメージがあるよね。なんかそういうね、本当に普通はね、今の世の中って多分高度に分業されていて、まあ、それは効率がいいからというかね、うん、持ちは持ちやみたいな部分もあるだろうし、うんうん、だけどなんか昨日ね、あのゲストはなりわいの伊藤さん、意外な伊藤さんだったんですけど、うん、あの伊藤さんもね、なんか結構自分で、まあ、きっかけというかスタートの考え方はちょっと違うかもしれないけど、自分でね、自分のことをやってみる、うん、まあ、そうやって仕事をして生きていくみたいな考え方だけど、自分でやってみるっていうのもやっぱりいいよね。やっぱなんか問題がよくわかるよね。うん、確かに、うん、なりわいの伊藤さんもやっぱり全体性があると、確かにそのな、まあ、要はなんか会社とかで歯車になりたくないってよく言うようなあの使い方をするけど、一部分だけしか関わってないと、なんか自分がどういうふうに世の中に役に立っているのかって感じられない、うんうん、は、でも全部をね分かってると心地よいだろうし、うん、なんかだからこそ分かることできることも増えてるかもね。うんうん、なんで自分がうまくいかないのかっていうこともよく見えるようになってきたかも。ああ確かに、うん、そうだよね。暮らしをいろいろあれはまああれこれいろいろ知っていくと、うん、例えばなんかこんなことってある？いや例えばさ、自給自足を試みてみたりとかするわけじゃない？で作ってみるじゃない、うん、そうすると、うん、明らかにそのなんつうのかな、不都合があるわけ。例えば全然7月とかまではちょぼちょぼしかできないのに、もう9月頃になるとトマトが毎日ボール1杯分できるみたいなことが起きるんだけど、うん、なんかそれってすごい
例えば丁寧な暮らしを 100% 楽しめますっていう人だったら、じゃあトマトソースを煮込みましょうとかなるんだけど、その時やべえロンチ入ってるわみたいになるともう全て捨て去るし、でも逆に言うとこのトマトってスーパーマーケットで9月になったらトマトが山積みにされてるっていう風景は見てないじゃない。うん、じゃあどうなってんだろうとか思うわけ。まあ季節のものだもんね本当は、うん、この時期に取れるものみたいなのもある、うん、だからその畑で出てくる実情とその市場に出回っている状態がこう一緒じゃないんだよね、うん、だからこれっていうのはどこに消えたんだろうみたいなこととかを考え始めると、あ、なんか流通に不思議なことがあるなみたいなこととかに気がつくから、まあなんか友達の農家をコンサルとかしたときに、じゃあもうそのままそのピークにたくさん増えるやつもそのまま送るっていうセットにしちゃえばいいじゃんっていうこととかが出てくると、もうその今までは捨てるようにしていたものとか叩き打っていたものとか、それを配達してなんとか売りさばこうとしてた労力が全部お金にきれいに変わるみたいな、こう売り方全然違う風にするみたいなこととかが思いつくとか、だから農家イコール儲からないっていうのはなんか単純にその卸値を高くしましょうみたいな話だけじゃなくて、もう定期会員として毎回同じ金額払うけど届く量別々ですよみたいなことでもよしとか、なんかそういうことにしていくと全然農家って儲かんじゃん、儲かるじゃんじゃないけど普通の暮らしできるじゃんみたいなこととかにはできるよねとかも見えるし、あと日本の住宅って超ダサいよねって思ってたんだけど、なんでダサくなっちゃうかとかもさ、もう散々リノベやるとか分離発注してみるとか自分で新築やってみるとかいろいろしていく過程で、ああなるほどなるほど、こことここがバッティングするのかとかが見えてくるから、なんかそういう、あ、業界の構図がこうなってるからかみたいなこととかがすごくよく見えるじゃない。それは作ってる方だと多分見えなくて、住んでる方だと私の生活と合わないのにこれをご利用されるのなんでだろうみたいなこととかになってくるからさ、なんかまあそういうのとかも見えるし、まあなんかやっぱりなんていうんだろうね、その業界にどっぷりいるとそれが当たり前だと思ってたけど、うん、なんかそもそも違うんじゃねって思うこともないこともあると思うんですけど、うん、例えば僕も求人サイトやってますけど、うん、全然人材広告業界というかね、うんうん、サービス業界にいたわけではない、うんうんうん、でもこういうのがあったらいいなってこう素人考えかもしれないけどね、うん、そういう発想でなんか仕事百科は作ったような、そうそう、だからなんか意外に素人考えとか暮らしからとかただの消費者としてみたいなことの解像度を上げていくっていうのは結構いろいろ面白さというか役割がいっぱいあるなっていうのはすごい感じてる。確かに暮らし方冒険家って、うん、なんかこう今の話を聞くとまあすごいしっくりきたというか、なんていうか結構特別な人だと思ったけど、実はもっと増えてもいいんじゃないかと思った。だからうん、だから冒険だと思って今とか本当大変だなって思うことあっても、いやこれ冒険だからしょうがないよなっていう自分へのエールにもなるよね。そりゃただの消費者じゃないんだもん、私冒険してんだもんって思う時がある。そう、冒険という言葉に込められてるのはそういう意味もあるのね。あるあるある、うんうん、だからこれただの生活だと思ったら本当しんどいことしかないけど、なんかこう未来を切り開く冒険だと思って一つ一つの暮らしのエラーをこう向き合っていくっていうのは結構まあ意味があるね。確かにまあ他の仕事もそうかもしれないけどね、結構地道なことも多いかもしれないし。多い多い。あ、で私の今の一番地道なやつは離婚と再婚みたいなことについて。あ、そう、最後になっちゃあったけど、そう、離婚と再婚についてさ、じゃあそれはすごい考えてるわけ。これです、こういうテーマもあったんです。そうそうね、それとかさ、これなんか仕事だと思って考えると自己分析が進むんだよ、なんか冒険だと思うとね。ああ、
僕もね離婚と再婚しましたけど、だからなんかあれ今回の山はここでなんか大変なものが起きてくるなみたいな、でもなんかあれ同じ山が立ちはだかってるぞとかがあるわけじゃない、うん、なんかだからあこれって社会問題だなって思うこととかも結構あって、2度目に山に登ると、うん、なんかそうやってあこれは社会問題としてこの個体差の話とかこう彼のスペックやら性格の話じゃなくて一般的なその社会的な刷り込みの結果こういう言動をしているんだみたいなこととかがこうサンプルが増えると分かってくるっていうかさ、まあ、にしかないけど、なんかそれをふむふむしたりとか、うん、なんか自分がこうなんか勝手にしなければいけないと思ってる刷り込みとかってすごい地味な話なんだけどさ、暮らしの中の、うん、なんかリモートワーク中とかもなんか夫が家にいると昼ご飯作ってあげなきゃいけないって私でさえちょっと思うわけ最近でさえ思うのね私でさえ思うの、うん、でなんかうちの夫なんかもういや全然いいよいいよみたいな人なんだけど、なんとなく仕事終わってちょっと不機嫌であご飯ないんだっていうなんかあっていうちょっと残念な顔したのとかすごい傷つくの、これ何なんだろうみたいな、うん、でもそれってなんかやっぱり親の世代の刷り込みとかあってさ、自分の母親がしてたからとかなんかそういうことだし、なんかできてると思ったのにできてないみたいなの、男の人としてはなんかお母さんがそれを当たり前にやってたとかそういうのあるからさ、あの性格とかじゃなくて習慣みたいな部分も結構あるなとか、なんか今最近ね そういうことを地味に分析し続けるノートのマガジンを始めたの。あら、あの教えてもらったリンクをねそう初月無料のやつなんだけど、なんかその地味な分析をまあ誰もそんな赤裸々にさらすことはないだろうみたいな内容をひたすら赤裸々にこういうふうに思ったこれの原因みたいなことをずっとこう分析し続けるっていうコラムを毎週書くっていうのを始めて、うん、そんな冒険とかね、なるほどね、してるんですよ、うんうんうん、なんかそうね、でも暮らしっていうのは絶対残るだろうしね、なんかよくさ、僕は仕事をテーマに働いてるけど、うん、仕事はなくなるんじゃないかみたいな、ベーシックインカムとかね、うん、でも、うん、暮らしは残りそうだよね、ずっと暮らしはね、いや、あとなんかその暮らしの実感をアウトプットするっていうのは AI にはできないよって Google に勤めてる友達に前言われたことがあって、その暮らしとい こう AI が決してできない暮らしという実態をさらにそこで持つ感情をアウトプットするっていうことはいや結構できないよっていう話をしていて、だからあそっかみたいなのもあるから、そうだから結構その暮らしと感情みたいなことはあの意識してるかな、そうね、まあやっぱり自分でねやってみるから、しかもいろいろやってみるから分かることもあるし、それはまあ結婚も、うん、結婚もそう、うん、まあでもいろいろやってみるって大変じゃない、あ大変だけど、だからそこで私冒険家だからなって思う、ね、だからうちのお母さんとかもなんかもう離婚するなんてとかいろいろあるわけよ、うん、娘がね心配だよね、心配だと思うし、あのなんかまた失敗するんじゃないかって思ってるだろうし、でもいずれにしても私冒険家だからどっちも美味しいじゃんっていうすごいね、な冒険家っていうワードには本当になんかそういう魔法みたいな、あるある、うん、だからなんか冒険家だからねってこう周りが諦めてくれることもあるし、冒険家なんでってこっちが意気込んでる時もあるしみたいな、便利ですよ、自分自身も前向きになれるワードだし、ね、周りにもなんかこう説得ってわけじゃないんだろうけど説明というか、そうだからあのイノベーション推進協議会の柴原万丈さんなんかは私のプレゼントとか聞いた後に、まあ、とはいえ皆さん真似しないでください、この人冒険家ですから普通にやったら死にますよみたいな、なんかこうあと後説明とかしてくれたりとか、だからいろいろすごい便利だよね、だから私結構やりすぎちゃうっていうのがあって、
そうだよね。没頭するし、ディグりまくっちゃうし、で、なんならいろんな人に出会って、わーってさらにまた吸収しちゃう、そのやりすぎちゃう問題を、お前専門じゃないのにっていうのは昔はネガティブなことだったんだけど、冒険家ってなった瞬間に暮らし方の、なんかそこに対してネガティブなことを思う人はいなくなったなっていうのはすごい良かった。まあね。まあでも僕はね、全然ネガティブだと思ってないし、うん、その生き様がそのままドキュメンタリーな感じだし、うんうん、YouTube ね、YouTube やってもいいんじゃないの？でもさ、ない、なんか、結局なんか広告業なんだよ、アウトプットが。お、どういうこと？いや、だからなんとなくどうやったら一番伝わるかなっていう形に毎回したくなっちゃうの、パッケージっていうか。まあ、自分自身で試行錯誤するにとどまらず、うん、それをこれをダダ漏れしたいというよりはさらに一手間加えてパッケージングするともっと遠くに届くでしょっていう、なんかこう2つの、だから冒険業とクリエイティブディレクション業が両方いて、私が今これやってるこれをどうパッケージしたらどこまで遠くに届くかなっていうのは毎回思ってしまうの。だから、はい、今日はこれをやってますって言っていきなり YouTube っていうのはなんとなく、うん、あの飛距離が伸びないなっていうふうに思った。なんかもうめっちゃ投げる感じだよね、一気に入魂みたいな。そうだから、もう完全にこれを投げたら、いや、あとはやっぱ突飛なことをしてるから、その突飛なのを散弾してもダメで、突飛なものをとても丁寧に、ほら普通でしょっていう顔をしたものとして、あの社会に置いてこないと広がらないなって思ってる。なるほどね、うん、だから新しい絵作りの教科書ってまだ後にキーワードあるけど、あれとかも高気密高断熱っていうのはすごくあの数字に強い、あの衣装とかよりももっと環境とかっていうことにこう固執したって言ったら変だけど、そういうエココンシャスなことにすごくあの特化してる人たちが作ってた、あの長年研究したりしてくれてた家なんだけど、それをそのままこれすごいでしょドーンって出しても今までとこう情勢が変わんないなっていうのはあって、だからこれを簡単に この家に住むとどういうライフスタイルになるってことをすごく今っぽく可視化した写真を関東につけたりとか、なんか絵とかもさ、すごい建築っぽい絵ではなくてチョークボーイにお願いして描いたりとか描いてもらったりとかさ、なんかもうちょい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 遊び入れて、すっごく今っぽく、今の雑誌っぽく、あのこれだったらちょっと受け入れられんじゃないのっていう、本当ラッピングをめちゃくちゃしてこの情報を届けるみたいなことをしてたりとかして、この新しい家づくりの教科書っていうのは本なんですよね、うん、本なんです。これは高気密高断熱を、まあすごく難しい理系の話だったところをめちゃくちゃ翻訳しまくってあの出した本で、うん、そうそうそうなんです。これも本当に何て言うんでしょう、あのつまり自分自身で家作りというか、イノベーションというか、うん、こうやってたじゃない、さやこちゃんって、うんうんうん。で、それをこう、まあ、そのまま見せるんじゃなくて、うん、まあ、とっておきの一級に したわけね、この本は。そう、だからその、自分家を回収、断熱回収したくて、めちゃくちゃいろんな人に自分のこう、なんていうの、連載枠とかを持ってして、インタビューしに行ったりとかしてて、うん、まあ、それでこう、したためた。知識とか、あ、こういうことなんだみたいなのがある中で、これとかはもう本当取材したパシバハウスジャパンっていうその高気密高断熱のもう最高峰だけどの森美和さんが、あのこの本作るなら伊藤さんにやってもらえばいいじゃないってインタビュー行ったりブランディング手伝っていたので、そういう彼女がそういうふうに出版社とクライアントに言ってくれて、それで本作ったことなかったんだよ。うん、で本も読めないの私、うん、私文章読めないの。なるほど。あのすごいあの結構ハイコンテクストなことしてるように見えるけど、見
だからすごい本読んでるように見えるけど、私本当に本が読めないの。読めないんだね。だから今回一冊も本とかないでしょ。あー確かに、まあ結構伊藤さんはね本が、昨日のなりわいの伊藤さん本多かったけど。でしょ、ね、で私だから気になることがあったらその人に何とかして会いに行こうっていうタイプだからだから本当に、だからその本を読んでどうこうしたって記憶がなくて、し文章も読めないし、私高卒だし基本アホなんですよ。だけどなんかそうやってあの自分がやりたいっていうことをわーってディグってでラッピングする能力があるっていうのでなんとかしてるみたいな。だから本当に私普通のことできないんですって。私本が読めなくて文章が読めないからキャッチーな込み出しだけつけとけばいいだろうって思ってウェブの記事書いてますって言ったら、出版社の社長がえってなってウェブの記事なんてみんなさーって読むから込み出ししか見てないと思って書いてますみたいな、だから書けるだけで本は書けませんって言ったら、それ超面白いからそういう本作ろうって言って、で本文があまりにダメだったら、あのうちそういうの得意なやつらはいるからって言って、それで本の編集者を任され、編集長任され、編集者任されたっていうのがその本。なるほどね、うん、これあもう時間だ。あそうなんですよ、ね、やばい、あと3つ残ってるんですけど。なんだっけなんだっけ、あと残ってるの、ね、それだけね軽く話をすると、うん、まずこの坂本ソーシャルプロジェクト、あこれは、まあ、坂本龍一さんと一緒にインターネットのあのユーストリームなくなっちゃったけど、ユーストリーム SNS が始まった、面白かった2010年くらい、すごいアジャイルでなんかあのインターネットの実験をして、でなんかその時に坂本さんって本当にいつも面白いことをし続けてるじゃない。もう龍一さんね、そう坂本龍一さん、コンピューターおじいさん、うん、でなんかそのこういうことしたら面白いんじゃないとかっていうポンって投げる話とかがすごく、なんだろう、これまでの文脈もあるし今のこうライブ感みたいなのもちゃんとあって、すごいああなるほどなっていうのと、いやそれだったらこっちの方が良くないですかみたいなさ、もう25、6の私がポンって言ったことにも、えなんでなんで、ああそっかそっか、じゃあそっちにしようみたいなこうやり取りをいつもしていて、それ全部メッセンジャーでやってたんだけど、なんかそういう風にしていくと、なんかこう年取っていくと、なんかなんつうの、老害みたいなイメージがあって、けこう年を取ることが怖かったんだけど、なんかそうじゃないんだなっていう。確かにね。だからその人としてワクワクし続けたりとか、誰かと協業したりとか、絶対にこうであるって断定しないコミュニケーション能力みたいのって、うん、すっごい大事だなっていうのを、もう教授といつも一緒に、まあ、1年くらいいろんなことさせてもらって思って、うん、だからそれはすごいなんか軸になってる。あとはなんかネットの中でいろんなことを呼びかけたりすると、なんかデバッグ手伝ってくださいみたいなことを見てる人に呼びかけるとやってくれる人がいるとか、その自分のできることを少し持ち寄ってみたいなことがオンラインでできるっていうのは、やっぱその時に、まあキャンドルナイトでもずっとやってたけど、まあより一層こう力を増して感じてたから、まあ結局アジャイルであることとか、その不完全なものを世の中に出して誰かの全員が組あのより完成度を上げていくみたいなやり方、だからそのうまくいってないことも見せるみたいな、あのだから今その結婚と離婚の話のノートとかもそうだけど、そういうのを見せることで誰かの役に立ったりとか、誰かがもっとアップデートしたことを教えてくれたりとか、なんかそういう成功体験になってる。なるほどね、うん、じゃあ次え、もう 9時なんでこれはね、あの終わりにしますけど、何だったかだけ軽くね、まずもう一個がポートランドとイサカ旅行という、うんうん、最後のやつが新築作りっていうね、うんうん、ちょっとこれは、まあ、ツイッターとかでちょっと書きます。簡単に教えて、ぜひね、伊藤サイコさんのサイコカメラ。サイコカメラ。っていうね、アカウント名なんですけど、ツイッターの方に
さらに詳しく内容をもし書ける時間があったらノートにさらに書いてください。わかりました。なんかちょっとテーマが違うかもしれないけど、うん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 、まあ、ぜひぜひあのノートもいろいろセキララに書いてるので、あの、はい、まあ、無料なのでご登録を。はい、というわけで今日はですね、はい、今の今日もあっという間の1時間でしたけれども、今日は暮らし方冒険家の、伊藤紗友子さんでした。ありがとうございました。ありがとうございました、はい、ではでは、今週はですね、今週の仕事場はちょっと今日で終わりなんですけども、また来週も、やっていきますので、ぜひ、また来週も見てください。あと、チャンネル登録をしていただけると YouTuber っぽい、も僕は嬉しい。あ、今ね、1950人まで増えたので、あと50人で2000人です。まあコツコツやっていきたいなと思うので、ぜひ皆さんちょっとでも気になった方は登録してください。というわけで今夜もありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。